皆様こんにちは。知ること語ることの時間です。第1回目、記念すべき最初のゲストはソプラノ歌手の守屋真理さんにお越しいただきました。守屋さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。守屋さんはですね、栃木県小山市のご出身、はい、そして、武蔵野音楽大学の声楽科卒業され、同大学院を首席で卒業、そして、アメリカに渡られてマネス音楽院のプロフェッショナルスタディーズの方を修了されている。そして、フロリダのパンビーチオペラでモーツァルトの魔笛「夜の女王」でデビューをされた。はい、そして、これ非常に日本でも有名になっておりますけども、2006年にメトロポリタン歌劇場で魔笛やはり夜の女王役に抜擢されて鮮烈なデビューを飾られた。その後トゥーランドットの竜でヨーロッパのオペラデビューを皮切りにリンツ州立劇場の専属歌手としてラ・ボエーム、椿姫など数々の作品に出演するほか、欧米の主要歌劇場で活動を続けてこられました。そしてですね、2019年からは活動の場を日本に移される。で、11月には令和開元を記念する天皇陛下の御即位記念式典で「君が代」の読書を担当されたんですね。はい、私も会場で拝聴いたしました。ありがとうございます。そしてですね、この日本に戻られて、オペラだけを取りましてもリヒャルト・シュトラウスの「サロメ」、そして宮本亞門さん演出の「蝶々夫人」のいずれも表題役、そしてルチアではコロナ禍の中で異例の形で一人舞台をなさったというね、これ大変な反響があったようですけれども、そのような経歴で一番最近は8月の下旬にオペラ界でも最難関の一つと思われますアルバンベルクの「ルル」の表題役でやはり大成功を収められ、私も8月31日の舞台で大変な感動を覚えました。今日はですね、そういう今の経歴の話も踏まえて、ふんだんに守屋さんのお話を伺いたいと、大変楽しみにしております。はい、私が守屋さん最初に、知ったのは実はその日本に活躍の場を移された2019年の「サロメ」だったんですね。で偶然と申しましょうかね、共通の知人友人がおりまして「小川さん素晴らしい歌手がいるからどうしても来て」って言われましてね、そこまで言われてね、こう伺ったわけです。南極のサロメだしどうなるんだろうと。そしてびっくりしました。もうその感動っていうかね、もう守屋さんのこのサロメ、私今コロナ禍だからどうしても日本にずっといるし、コンサートもオペラもねほとんどなくなっちゃったけど、そうなんですよ。ちょうどね守屋さんのその「サロメ」を聞きに伺う頃っていうのは、私もフルトベングラーとカラーという本をちょうど出版した時でですね、毎月のように実はベルリンあるいはザルツブルグのようなところで、バレンボイムやティーレマンの指揮するオペラを聴いていた時なんですね。で、サロメもウィーン国立でも聴きましたし、というヨーロッパで散々聴いていた中でパッとね二機会のサロメを聴いた時に、これはもう別格だと思った。だから日本人の歌手としてどうこうとか、あるいはそういういろんなその肩書きとかなんとかの経歴とか抜きに、これだけのサロメは本当に聴けるもんじゃないというぐらいのもう雷に打たれるぐらいの感銘がありました。で演出も非常にドラマティックな洒落ていて、素晴らしい演出だった。無駄なものが一切ない、でもそれでもその効果的な、視覚的にももちろんで音響的にもいろんな面で効果的な、そして芝居
がふんだんにできる、そんな舞台だったとも思います。う白紙のね、要するに真っ白い階段で、そうなんですよ。でそこでスキンヘッドのはいサロメがね、うんうんそれで縦横無尽に階段の駆け下りもう登ったり降りたりして、登るしかないじゃないですか。そう降りたら登るしかない。上下しか動けない。そのね、登って降りて登って降りて歌ってるんだけど、その上り下りが全部演技になってる。要するにオペラ、これヨーロッパの現代の最先端のね最高の歌手たちも含めて結構分かれますよね。演技すごくもう好きで上手い人と、そうですね。もう指示されない限り、もう突っ立ってる、ずっと突っ立ってるっていうタイプとに分かれると思うんですけど、もうあれだけね体を使い切って、それも喜びいっぱいみたいなね、サロメがこの自分の感情表現を声だけじゃなくて体でも喜びいっぱいで、舞台全体から来るこの気にね、ものすごい私はね感動した。ありがとうございます。いや私ねいや楽しかったんですよね。なぜかというと音楽的なね、いろんなことがありますけど、一つねすごいどうでもいいようなことですけど、階段って登り方でいろんな表現ができるじゃないですか。でやっぱりなんていうのかな、自分が何か見えてるものがあって、でそれを得たいと思った時に、動かされるよりその登る瞬間の高揚感っていうのがやっぱ自分にも湧いてくるんですよ。湧いてくるんですよ。でその90分のオペラなんでね、でその瞬間は全然何も考えてないから、もうそれはもう登っても嬉しいし降りても嬉しいし、やっぱり自分なりの理由があって、で演出的な理由ももちろんありますけど、階段で自分の心を表現する、そういったことがあるんですけど、でも次の日には筋肉痛ですから、あれだけ動けばね、いやすごいんだよ。その瞬間はもう我を忘れてるんで、そうただもちろん階段の上り下りに感動したわけじゃなくて歌に感動したんだけど、ただそれはね今これはでも面白いですよね。要するにああいうね完全な拍手の舞台でいろいろゴテゴテした宮殿も何も表さない。だから演劇的な空間としては実はシンプルなんだけど、そのシンプルな中でサロメっていうのはこれも大変な難役ですね。そしてある種のもう強烈なその性格の、この女が自分が最も自分が最も熱烈に欲した、あるいは自分を最も熱烈に拒絶する男である、聖ヨハネヨカナンの首をくれという、猟奇的なオスカー・ワイルドの原作に対して、その音楽として、その声楽家としてどう表現するか、これは普通みんな当然考える。でも私がその時に感動したのは、まずその一つは文字通り声で、声の持っている、これまた後でもお話したいんですけど、森谷さんの声の持ってるもう表現力の幅ですね。それもキラキラギラギラっていうよりもどちらかというとかなり微妙な光り方をするというの、光と影をなして、そういう表現のものすごい微細な変化で、ああいうオペラっていうのはイタリアオペラみたいにプリマわーってやって喝采浴びるというよりも、絶えざる調整の調整と無調の間を行くような音楽ですから、その声の持ってる表現力とその体の表現がね、完全に無意識なレベルで多分一体化してるんだろうなっていうのを感じたの。そうですね。それがね、こんな舞台はないなっていうぐらい森谷さんのサロメに感動したんだな。私は声は道具だと思うんです。その声を使ってどう観客に何を届けるか、それに尽きると思うんですよね。で私たちの場合は幸運にも先人が残してくれたメロディーがあって、
ただでもそれはやはりメロディーだけを伝えるものではなくて、そしたらボカリーズとかでもいいんで、でそこで言葉があって、じゃあ言葉が出てきた時にじゃあ声というのはどういうふうに扱われるのかっていう、そこに尽きると思うんですよね。そこで身体的な表現も入って、でそこがオペラの面白いところなんですけれども、やはりその美声を聴かせるっていうオペラももちろんあります。で私はそれも好きです。でもやっぱりああいったシュトラウスのようなそこを超えたところにある、言葉を発する楽器というところでの表現をさせてもらえるという意味で私はシュトラウスが大好きなんですけど、ね、言葉を発する楽器ってすごい表現だと思いません？だって一方には楽器があります。でも一方にその言葉で、全ての楽器はもちろん音色のみを聞かせるわけですから、ピアニストでもバイオリニストでも意味というものはいわば何て言うんですか、一心伝心ではあるけれど、そうですね、そこに言葉を介在させたら負けなわけで、演奏家がいちいち解説してたら解説してない、そうここはこう感情込めてるんだよとか、いや言わないで伝えろよって話。でも言葉を発する楽器を持っているっていう意識がね、私はすっごいユニークだなと思って、それはこう何かどういう形でそういう音楽観というのを持たれたんですか？こう勉強していく中で、あるいはキャリアの中で。いや、どうなんでしょうね。誰から言われたわけでもないので、ただまあいろいろ考えますよね。私はオーケストラと歌うのが一番好きですし、自分の声はそのオーケストラを伴った時に一番こう、まあ誤解を生みそうですけど輝きを増すような気がするんです。意味をなす、意味をなす、そういう思いがあるんですけれども、ただそのよく言われるのがオーケストラは伴奏であるっておっしゃる方がいるんですけど、私はそうは思ったことはないんです。むしろあちらが主体に思えるんですね。でそこに乗っかってくる声という楽器、ただ私たちはその歌なのでボカリーズでは、ボカリーズってアとかだけで歌うものですけれども、じゃない限りは必ず言葉があって、ただ言葉を決まってますよね。例えば「愛してる」にしても、愛してるっていう時のその声色って全部シチュエーションによって変わってくると思うんですよ。でもそのシチュエーションっていうのは、その観客には、だから先ほどおっしゃられたそのオーケストラが言葉がないけれども何かを表現しているのと近いところにいるんですよね。言葉があるというところで観客が持つイマジネーションっていうのはより明確になりそうではあるけれども、本当の意味でこちらが感じているもの、意味しているものがそちらに伝わるかどうかっていうのは、そのオーケストラの方たちが言葉がない状態で伝えているのと同じところにあるとは思うんですよ。で先ほどの質問に戻りますけど、歌というものがあり声というものがあるけれども、何かの楽器と一緒に演奏している場合に声というものだけを分離して考えるっていうのは私にはちょっと抵抗があるんですね。それはなぜかというと、やはりそのピアノでもよし、オーケストラでもよし、チェンバでもよし、もし何かの楽器、ギターでも何でもいいです。何かとある時にその楽器の音色を聞いて、なんていうんですか、響きのセッションをしてるわけですよね。そうですそうです。そこに響きがあるんですよ。でもその響きというものは私たち全員、その参加者全員によってなされているものなので、楽器であると、そういうふうに聞こえてるんですね。つまり聞こえてるという言い方は正確じゃないんだけど、私がね多分感動したのはまさに今おっしゃったこととすごい重なると思うんです。つまりね、素晴らしい美声の歌手であったとかではないんですよ。声は素晴らしいです。もうだけどもあるすごいテクニックに出会ったとか、あるいは美声に出会ったとか、そのハイシーンに出会ったとかっていうのではなくてね、今おっしゃったまさに、一人でまず歌いますではなくて全体の意味があります。
全体の意味を感じることと歌うことが多分一緒だと思います。そうですね。うん、でねこれはね私が一貫してこの音楽において強い関心を持ってきたのは実は指揮者の芸術なんですね。はい、で実際に私の音楽についての、今のところ唯一の著書は指揮者論です。でこの指揮者って何だろうって言った時にまさにその全体のを意味として感じるということだと思うんですね。そのサウンド全部の意味で私もその本の中でも取り上げている、ダニエル・バレンボイムについて書きましたけれども、その彼がピアニストだったわけです。もともと今も弾いてますけどピアニストとして、指揮者ので作曲家でもあったイーゴル・マルケビッチのマスタークラスに、彼が10歳前後の頃かな、その時にマルケビッチに言われたのは「君は指揮者になるだろう」って言われた。何かって言ったら10歳のガキですよ君のピアノは指揮者のピアノだって言われたと。つまり最初から彼の中ではピアニストとして例えば典型的なショパン弾き的な意味でですね、そのピアノというその特定のトーンではなくて、その音楽を最初から意味として全体的な意味として捉えてしまう感性がある。で私はつまり指揮者という芸術になぜ惹かれるかという時にそこに惹かれるんですね。おそらく意味全体を捉えるという能力というか芸術に。はい、でそれを言うと森谷さんの歌唱に最初惹かれたのは、一種の指揮者的な音楽の捉え方で声の表現をされている。つまりその声楽としての表現の整理された表現というよりも一人の声の中にもっと全体的な意味があるという感じを持ったんですよ。そうですね。すごいですね。うん、なんか自分で出せない答えが今見つかったかもしれないですけど、声、歌というもの、音楽ですよね。うん、オペラにしても、うんうん、歌曲にしても、うん、何にしても音楽なんですよね。うん、その音楽、ミュージックっていうもの、それを歌というようなもので認識してしまうのはもったいないなって思う時があるんです。私個人に限って言えば、なぜ歌をやっているのかっていうのは表現したいからだと思うんですよね。ただその私がしたい表現っていうのは一人でしたいものではおそらくないんですよね。でたまに聞かれるんですけども、演劇とかには興味ないのかどうか。でもやはり私にとって演劇ではないんですよね。やっぱりそこはその音楽であるっていう必要があったんだと思うんですよね。でそこでなんで歌になったんでしょうね。っていうような音楽家と両方あるわけじゃないですか。もう歌手以外になりようがないねこの人はっていうタイプとあるとしたら、私はやっぱり音楽家として歌を選んでいるっていう感じがどこまでもしますね。はい。その、枠から超えたくないんですね。超えたくないんですよね。その音楽をやっている時にある独特の共有感っていうものを私は常に感じていたいんだと思うんですよ。でそれがやはりオペラとそうね、ね他の状況よりかは多いですし、でやはり私は指揮者にいてほしいっていつも思うんです。でもそれはなぜかって言ったらば、自分の中に自分は駒の一つであるという認識が常にあるからかもしれないですね。これはそのいわゆるオペラ指揮者っていう言い方がどうか分かりませんけど、オペラとの関わりでね、その例えばフルトヴェングラーとかカラヤンとかを代表とする、大指揮者たちっていうのはやはりその圧倒的なオペラに対するその読みと支配力を持っている。で聴いてると歌手が楽器それぞれの楽器であるっていう感じがする。である種のやはりイタリアオペラの指揮者
を聞く場合には、例えばそれはカラスなんかにこう式をつける場合なんかその典型になるかもしれませんけども、やはりあくまでも伴奏のように聞こえるわけで、歌手一人一人の中の強烈なカリスマがオペラを引っ張ってるというようなね、その引っ張ってる主体みたいなものってありますよね。ただそういう中で守屋さんの感性というのは、コマというより私はその全体をいつも感じる感受性がすごくあって、それはね、舞台人としては舞台全体に実はすごい影響を与えてるんですよ。守屋さんがこうなってないっていう全体を感じて、全体の中でアンサンブルをされてる、はい、だからそれは舞台の、私なんかはこう見たり聞いたりしてると、求心力が、すごい守屋さんに求心力がある舞台だなって感じる場合が多いですね。それは孤立したこう歌手っていう意味じゃなくて、はい、孤立してこの一人でわーってやってるっていう意味じゃないんだけども、アンサンブルに対する感度がものすごいおそらく高いから、全体がそこに自然にこう、舞台って必ずそういう求心力があって、それないとだいぶそうですね、ぶっちゃらけたしょうがない舞台になっちゃう。そうですね、ちょっとね、だらしなくなりますよね。集中力というかね。そういうので面白いのがあってさ、昔なんかでね、プラシド・ドミンゴが、はい、彼はすごい勉強家だから指揮者になり、でたまにやってらっしゃいましたね。見に来ました。なんとかそれさ、やっぱり大歌手だけど指揮者としてはさ、やっぱりそれ無理なわけですよ。でドミンゴっていうのはもちろん素晴らしい偉大な歌手です。でも歌手としても実は僕は非常にね、知的な人ではあるけど指揮者タイプの歌手だとは思ってない。だから彼は頭では全部わかるんだけど、棒振っちゃうとさ、もう歌ってるみんな不安でしょうがなくてご自分が強いのかもしれない。だからなんかみんな見ながらそうですね。そうですね。それね、守屋さんはね、ふわっと自然な求心力を持ってる歌手だなっていうのは舞台に聞くたびに感じますね。みんなで歩んでるっていう意識が消えないんですよね、オペラの時はね。それがまたみんなさ、喜びがすごいあるじゃないですか。あります、あります。だからその少し最近の舞台については後半で伺いますけれども、その声の、あるいは守屋さんの音楽観についてね、なかなかこうすぐにコンサートに行けない方も多い。それで私今手っ取り早くネットだとプロフィールのコーナーに、トラビアータの「ソワカの日」とかの非常に有名なアリアを入れていただいてます。で本当にもっと録音がバンバンなければおかしい人だと思うんですよ。だけど今、そういうちょっとネット上ですぐ拾える音源が限られているので、ぜひですね皆さんにそれを見て聞いていただきたいなと思うんですけれども、私はこの「ソワカの日」とかの守屋さんの歌唱、ここへ来る前も少し、何人もの、それこそマリア・カラスからネトレプコに至るまでね、多くの歴史的な歌手、現代最高峰の歌手と、比べながら、少し丁寧に聴いてきた。やっぱりね、本当に勝るとも劣らないという言い方がいいのか、ある意味では群を抜いた、歌唱力を持っていると思いました。ありがとうございます。これは守屋さんはもちろんいろんなリリコを軸にしながら、非常に幅広く、最初はコロラトゥーラでデビューをされてるわけですし、で、最近は非常にある意味でそうですね、重たいのもやってますね。強烈で重たい役でもあれはビオレッタは守屋さんにとっては、私はね、実はドンピシャだと思ってます。自分の声で一番できることを存分に発揮できる役っていうのは何個かあるんですけれども、ビオレッタはそのうちの一つですね。今です。今のタイミングで。5、6年後になったらまたちょっと分かんないですけれども、今一番この声が使えるっていう役の一つだと思います。
幕によって非常にこう変わっていく、そうなんです。1幕はねやっぱりそのコロラトゥラの要素がありますし、ただ2幕結構ドラマティックですし、そうですね、3幕のね死に際に至るまでうん結構リリックからドラマティックな要素が入ってきて、まあね声優3人ぐらいの歌手が必要なんじゃないかってよく言われる、ね、そうですよね役の一つですけれども、そうですね、私はドラマティックコロラトゥーラだと思うんですよね。で、コロラトゥーラですけれどもちょっとやっぱちょっと強めの要素が声にある。で、そのせいでちょっといろんな役をストレッチしてやってみたりもしてるんですけれども、だから遺憾なく発揮できるタイプの役ですね。そういう意味で言うと、ぜひいろんな挑戦される機会は私も聞いてみたいんですけれども、ソはかの日とかの部分ももちろんそういう意味で凝縮されてもいるし、いろんな要素がね。でああいう場面についてはどういう捉え方で、彼女自身がの心境とかですね、その変化がありますね。それから動揺して純愛に目覚めた、だけど自分のその清らかな彼の世界は自分の世界ではないみたいな形の葛藤でしょうかね。彼女はその自分の世界ではない世界に飛び込むことを恐れているというよりかは、新鮮な美しい驚きだったんじゃないでしょうかね。このただひたすらにひたむきに来る、そのピュアなものに対して、彼女の周りはないですよね。そうね。そうあるんですけどないんですよ。そう見えにそうそうなんで周りそうパリという砂漠っていうことは出てきますよね、まさに。はい、そうなんですよ。でそこに見た一筋の美しいものを見て、でも彼女が今いて彼女がより引き立つ状況っていうのはそこではないわけじゃないですか。周りからの期待はそこではないないわけですね。でもそこに対するなんて言うんですか、憧れっていうのとはちょっとなんか足りないんですけれども、ただ美しいものってやっぱり人って焦がれますよね。そういった感情なのではないかなって思います。でもそれをその時、その一瞬ではやっぱり払拭させないと。彼女には仕事がありますからね、ご自身も病気ですけれども、でも社交界でね彼女が開いてるそのパーティーでっていう、またねお客様にも挨拶しに行かなければならないとか、パトロンがいるとか、いろいろありますけど、そこで求められてる彼女の役割に戻らなきゃいけないっていう、その心の動きではないかなって思いますけど。その葛藤っておっしゃったけど、前半の重たいためらいというかね、自分の言葉の中に内向していく感じ。そのためらいというよりかは、確信をし始めてるってことだと思います。だんだん自分に誰かに喋ってる間に分かり始めることってあるじゃないですか。あれに似た感覚なのかなって。フォルセルー、なんか途切れ途切れのレガードですけれども、途切れ途切れのフレーズを歌っているうちに確信する何かが彼女にはあって、でそれはアルフレード、アルフレードの愛であってっていう。今そのレガートだけど途切れ途切れっておっしゃいましたけど、そういうことを特に強く感じさせるフレーズがたまにありますね、森谷さんの歌ってらっしゃる時に。要するに完全なレガートで流しちゃう歌手はさすがにいませんけれども、やはり途切れながらだんだん自分の思いの中に入り込んでいくという感じというかな、そういうある種の微妙に加わっていく重さというかな、声に、その感情を伺ってるとね、すごく感じましたね。
そして一転してまあ聴衆としては後半当然聞きどころになる。つまり彼女はもうね、何センプレリーベラでもあそこはもうまあねやけくそでも自暴自棄でもないですけど、こうもうそうじゃないっていう、そうじゃないっていう、まあどちらかというと前に進んでるそうですねエネルギーですよね。もう快楽の中で、生きていくのが私の生き方よと。でも例えばその最初のア・フォルセ・ロイ、この和音があって休符があっての時に、その休符が何に聞こえるのかってことなんだと思うんですよ。それは自分の鼓動かもしれない、それかなんか一つずつこうなんていうんですか、この水が落ちるようにこう自分の中にこう染み込んでいく何かの毒ではないですよ、でも意識かもしれない、なんかそういったもの、なんかいろんなイメージが湧きますよね。湧きます。だからそういうことなんだと思うんですけれども、そのね、実はこういろんな大歌手の、レコードと少しこう聞いてきた中でね、私が感じたことがいくつかあります。それはね、いろんなシーンで森田さんの歌唱、声っていうものが持ってるその魅力を一言で言うと、その深さとですね、品格があります。これは本当に私の周りで音楽好きの人間と森田さんすごいから聞いてよ聞いてよって言ってで、ほぼ共通してこの本当声に品格があるっていうことは森田さんの一つの大きな魅力だと思うんですね。聞いた瞬間にある種こうちょっとほの暗い深みがある声だと思いますね。でそういう意味でのまず声の深みっていう言い方でしか今私がうまく表せないんですけど、奥行きと言ってもいい。で例えば有名な歌手でいうと逆というと変なんですけどもグルベローバみたいな人がいます。そうすると声楽的にものすごい完璧で、そして美声で、それからもちろん表現力から表情全て研究し尽くしたもうある意味で完璧な歌唱で、今回も聞いてオペラの舞台でここまで完璧だとオペラに感じられないなと思うぐらいなんだけどもある意味で声が整理されすぎてしまっている。それがそのことの圧巻っていう面も当然あります。だけどもこういう役柄で今おっしゃったように言葉にならないところを少しずつ例えばぽつりぽつりと何かがとおっしゃいましたよね。でこれってあらゆる一つに整理した解釈とか一つに整理された音色では出せない。でそういうオーロラみたいなというかね、そういう色彩が歌を聴いてるとね、森谷さんの場合あるんですよ。それはおそらく、私はその時の状況で湧いてくるものが違うんですよ。なので違うというとそれは感覚ですよね。毎回っていうことですか？毎回違います。同じ役柄でも毎回違います。なるほど。完全に同じ演奏できたことはないですね。できる歌手もいるんですよ。もうちゃんと予定通りに美しくね歌い終える方もいるんですけど、私は毎回覚えてないんですよね。覚えてないっていうのはもう地方とかそういうことではなくてちゃんと自分でその場でコントロールしながらやってはいるんですけれども、もうその瞬間にインプロビゼーションじみた何かがあるんですよ。ありますね。あるんですよ。もちろんポルタメントかける時はかけてますよ。でもポルタメントのかけ方もかける気持ちがちょっとだけ違ってたりするんですよ。周りからしたらあまり変わらないかもしれないんですけども、いやそれはわかります。あるんですよ。湧いてくるものが毎回違うんですよ。でもう一つ言えるのは、私はおそらく聞いてくださってる方がこうしたら気に入るだろうなとか喜ぶだろうなっていうことをやるのはあまりやったことはないですね。やらない。それはやはり
なんて言ったらいいのかな、自分の中で真実確かに感じてるもの以外は出せないんですよね。そういうことなんです。なのでもちろん共演者によっても変わりますし、会場によっても変わる。それはもちろん昼か夜かでも違う、その日自分が何をしてきたかでもおそらく変わる。もちろんその180度キャラクターが変わるということはありえませんよ。ね、それは演出が変わってしまいますから、そういうことではないんですけれども、そのある限られた中でのこの玉虫色でもね、ちょっとずつ光の反射で違うじゃないですか。そういうものがあるんですよね、毎日。それはその瞬間に湧いてくるものなんですか？瞬間瞬間です。もう声出す時に。時にですね。その言葉を発しようと思った時、そのメロディーを発しようと思った時、その音を出そうと思った時、その一瞬一瞬にありますね。それはまさに私が聞いたところのものだって今伺いながら思いました。で、それはね、例えば今回グルベーローバだけじゃなくて、ネトレプコも聞いてました。で彼女はもちろん素晴らしい。それで昔のいわゆる往年の大歌手たちがいます。それカラスでありテバルデでありそのサザーランドでありに比べると、例えば非常に叙情的な部分で歌詞に対する解釈というのは最近の歌手の方が非常に細やかですよね。非常に細やかなテクニックをみんな使っていて、なんとなく歌手の大歌手ランキングとかって言うといつもなんかカラスとかああいうのが上に来るけど、いやいや最近の歌手って相当最近の歌手は結構相当言葉勉強してますね。してますね。相当細かい表現を、しかも舞台でも本当によくレコーディングじゃなくて生ですごいレベルのことをやってる。しかもやっぱり聞けば素晴らしいし感動しますよ。でも今回思ったのはね、例えばネトレプコさんなんかでも非常にまさにこの役柄に対するものすごい深い解釈なんです。で解釈でもあるし声も素晴らしい。でも私が守屋さんに感じるのはちょっと違うことなんです。解釈が例えば楽譜を見ながら、例えばここで微妙にクレッシェンドをした、ここで少しリターンがかかった、であるいはここの発声がどうだっていうようなことよりも、そういう楽譜に筆写できる解釈の部分ではないところで何かを表現してるっていう、それはみんなそうだっていうのはそうなんだけど、ネトレプコさんの歌唱を聞いていくとですね、解説が書けるんですよ。つまり彼女がどう解釈しているか。ここで部分でためらい、ここで気を引き締め、ここで心がこういうふうに高揚しみたいな、そういうふうにある意味で言語的な知性に置き換えられるような明晰さがある。でこれは比較的私いろんなところでオペラハウスや、日本の来日公演も含めて欧米の今の世界ランキングの上の歌手ってそういう意味で非常に細かく演唱と、演じる歌唱っていった時に演唱力はものすごく昔より上がっていて、で言語化しやすい、ある意味で。でも森保さんの場合はね、もっとね声の持ってる生々しい原初の力に私は引きずられる気がするわけだから、後半さっきやけっぱちになってっておっしゃったけど後半にしてもね、グルベローバ的におやおやこれはすごいねっていうような、これは歌ってる歌手がすごいじゃないですか。そうですね。そしてテクニックがすごい。で森谷さんで場面を聞いた時に私はそうですね、ちょっと比喩としてあれかもしれませんが、フルトヴェングラーを聴いてる時のある種の感覚に近くなるんです。つまり森谷さんがどうとか解釈がどうとか言語に置き換えるとこういう解釈ではなくて、ある声の持ってる力にそのまま引きずられていくような感じで、だから最後の声の飛躍というかね、そうですね。もうあそこはもうエネルギーの発散ですよね。だから結局そのエネルギーの色だと思うんですよ。
色ね。色だと思うんですよね、はい私は色だと思うんですよ、うんうんうん、うんそうなんですよ。そう思います。つまり色なんですよ。そのエネルギーの色っていうのもまさによくご自分の芸術をこう自覚されているなって今お話ししててやっぱり思うんですけど、まさにエネルギーの色って正しくて、私が都会引っかいこう不器用な言葉で説明してるのは、結局守屋さんが表現しているものって言語的知性よりその色の微妙な変化の方に近いんですよ、画家のタッチみたいな。あ、だからそれなんですね、だからか、あ、楽器って思うところにつながってくるのはそれですね、きっとね。だから言葉を大切にするっていう大切に仕方が、例えば向こうで一種の詩楽や演劇学を勉強して、まあ今オペラ歌手の人ってすごくインテリが、昔はほらとりあえず声まずは声です。今結構みんなすごいインテリだからさ。私もそうでしたけどね。やっぱりほら、一声聞いて感動する声ってあるんで、でやっぱり人間ってそれに連れていかれる。ありますね。で特にあの時代はね、それがより生々しくあった時代なんで、わかるんですけど。そうでも今みんなさすごくインテリになってて、でもそういう言葉じゃないんですよね。私が守屋さんに感じるのは、その言葉っていうものとの付き合い方が多分違うんだろうなと思う。そうかもしれない。そんな気もしますね、言われてると。そのままその詩言語に入っていくっていうかな、演劇空間にその解釈やあんまりそのこう理屈ばった解釈でここはこうっていう読みをするよりも、その入っていく感じがする。そうです。あ、そうです。もう完全に私のアプローチそうです。なんかちょっと不思議ですね。自分よりもなんか自分のことを分かってる人がここにいるっていうの、なんかちょっとあれですけど、ちょっと気恥ずかしいですけど。そんな覗きしみはありませんか。と思いながら聞いてましたけど、確かにアプローチの仕方おっしゃる通りですね。あんまりちょっとこういうことを言うと本当にちょっとなんか。姿勢がないみたいでちょっと残念です。いやそんなことない感覚から入っていくことは多いですね。たまにでもやっぱり本当にわからない時があるんで、わからない時は頭で考えますけどね。あ、だからそういう意味ではサロメはあまりその考える必要がなかった役なんですよね。すっぽりその服に収まった。好きだとおっしゃってましたね。そのサロメっていう。生と動が。彼女、私は彼女のそこが一番好き。何にもない時ってあるじゃないですか。ね。本当。ただもうじっと何も言わず、自分からは何も発さず、何のコネクションもなく、でもそこにいるけど強烈な存在ではありますよね。ないものではないんですけど、でも無なんですよ。なのにひとたび溢れ出すと、あんなに激しく極彩色ですよね。でエネルギーもすみませんこんな感覚的な話で、こういうんじゃないじゃないですか。っていうね、尖ってるけれどもまた振り幅がすごいっていう彼女のその気質がなんかね納得が妙にいったというか。それ守屋さん結構怖い人ですね。いやいや、あんな人じゃないですよね。あんな人じゃないんですけど、なんとなくこの台本と楽譜を見てた時に、で、私が言いたいのは結局は私たち台本も読みます。で原作があったら原作読みます。でも作曲家の影響ってものすごく強いんですよ。それで音楽を聴く、まずその音が鳴る、鳴った時にその作曲家の意思って絶対入ってるじゃないですか。でそれを聞いた時のそのサロメのパチンっていう一瞬があるんですよね。でそれがすごくそうだよねっていう納得のいくものだったので、すいません結論のない話で。いやでもそのサロメのねすごくでもやっぱりね本当にねすごいつかみが深いと思いました。今その動と静の話、要するに不思議な人ですよね。当たり前だけど非常に不思議な人でね、その確かになんていうかな、ある瞬間にこうなんかこうパタッみたいにこう
存在のある種のあれが消えちゃうじゃないですか。存在の気配自体も消えちゃう。いるんだけど消えちゃう。だけどその濃厚な何かを発散し続けてるわけですよ。つまり無なんだけどすごいこうブラックホールみたいに他の人たちはみんなビクビクしてるわけで、その存在に。そうです。でもだってやっぱり彼女は無だけれども何も考えていないわけではないし、目が死んでないですもんね。いつでもね。そうですそうです。それはすごい目ですよ。でも気分屋ですね。ヨカナンに対するあれ、ヨカナンは彼女のことはもちろんその聖書のヨハネとは全然違うわけで、あそこにおけるヨカナンはどう感じてたんだろう。怖かったんじゃないですか。うん、あんなにむき出しな人なかなかいないですもんね。うんうん、でもヨハナもある意味むき出しですよね。そうむき出し。でもいわゆるバイブルと違って、ワイルド、それからそのリヒャルト・シュトラウスにおいては完全にですよ、やはりサロメの持ってるその女性性の原初の力の方がその宗教的狂信者として描かれているヨカナンよりも。それなんですけど、お言葉を交わすようで申し訳ないんですけど、私はヨハナンがとても女々しく見えるんですよね。でサロメどっちからかというでも、ほら元来男性にしか女々しいって言葉って使わないじゃないですか。で女らしいって何かってところになってくるんですけども、媚びを売るとかですかね。違う。もっとその要するになんていうの、生物そのものの持っているエネルギーですよ。つまり文化的ないろんなコード抜きの、それは女性にある。やっぱり性としてのより生命の根源には女性の方が近いわけです。生殖っていう一番本質的な生命の営みを自分の体を使ってするわけですから。で男性性っていうのはある意味で文化コードそのものですから、女性の方が体で真実を感じ取りやすいっていうこと。あえて言えばそういうことですね。それからでその作曲家がみんなね男性じゃないですか、ほとんどね。多くのオペラにおいてあんなシュトラウスは女性じゃならないし、ただその話はちょっとその後日ね、別に話したいなって思ってることはありますけど、だけどもオペラの面白さの一つってね、その深いところで男性たちがその女性の持ってるその赤裸々な強さというものに対して、憧れも敬意も持つけれども、もっと言うとやっぱり恐れているんじゃないですかね。だからそれは結局いろんな形の男女の模様がありますけれども、多くの場合それが例えばフィガロのような形であれね、これは結局伯爵夫人という女性の持っているその気高さっていうものが最後のテーマになるわけでしょ。でベートーベンの「フィデリ」の場合だって何しろ男装の女性がそのある意味でオペラの世界全体の救済者になるわけでしょ。でイタリアオペラでもちろん悲惨な自殺をしたりいろんなありますけれども、その自殺っていうのは惨めな自殺ではなくて、ある意味でその強烈な悲劇におけるカタルシスの主体に女性が必ずのようになっていくわけじゃないですか。で誰もカルメンでドン・フォセが最後、絶望して幕を引くけれど、あそこに物語の軸、エネルギーの軸があるとは誰も思わない。要するに殺されたカルメンの側の存在感がそのオペラの支配的エネルギーですよね。だからオペラっていうのはそのある意味で言うともう1世紀以上にわたってね、男性の作者から女性に対するこのオマージュとこう恐れの何かこう複合体のような気が僕するんだけど。なるほど。私がね、そのヨハナンがなぜサロメが怖いかって思う理由っていうのは、彼っていうのは言葉を使う人じゃないですか。ね、で相手への説得って全部言葉からなんですよ。でここでしょ。でもサロメはっきり言って
いらないところなんですよね。彼女は愚かではないですよ。頭ももちろんものすごく切れますよ。でも彼女の物事に対しての理解っていうのはこちらではないんですね。もっとこう潜在的なものというか、それこそおっしゃったような原始的なもの。でもそういう相手にどれだけ言葉で理解させようと思っても、言葉って何の意味を持たないですよね。私はそこなのかなって実は思ってたんです。面白い。でもそれがもしかしたらおっしゃっているその男性と女性っていうものの現れ方、なんか魔敵もそうですよね。そうですね。ザラスト私もね、オペラ見るたびに本当よく喋る。そう。いやもうねおかしいんですよ。だってあの人たち女性はよく喋るからって言うけど、いやあなたたちの方がよほど長く喋ってるけどってもうわらわら集まってずっと喋ってるんですけどね。それはあれですよね。だからワグナーのオペラに立ってね、もう大変なもんですよね。ずっとボータンなんかずっと喋ってる。そうなんですよ。もう本当喋る。で私この間実は今年の春にローエングリーのエルダ急に話が来てちょっとやらせていただいたんですけど、ビアコーフォールさんのプロジェクトだったんですけど、その時にもう終わりがけにローエングリーに君の名前をじゃあ名前を言おうみたいな話になった時に、なぜか父親の話から始まるんですよね。あれ私そんな父親の話なんか聞いてたんだっけみたいな、自分でオペラをこうなんていうのかな、同じ舞台に立って毎回なんか自分の素性を語るだけで長いなって思いながら、でもどのオペラも、特にドイツのオペラ、どのオペラもそうなんですよね。確かにそうですね。あれどうにかなんないですかね。あれをどうにかしちゃうとね、違うものになっちゃうから。そうですね。しかも作曲家のね、その気持ちが全部。要するにあれを我慢して最後にすごいこう開放感がくるわけです。でもだからワーグナーファンは男性多いんじゃないですか。共感やっぱりします。そう要するにね、まさにその例えばボータンならボータンが、なんか宇宙神主催神みたいな一応役割にしてはものすごい細かくてさ、そうなんですよ。またなんか器ちっちゃい感じがするんですよね。あれをですね、とにかくワグナーの無限旋律の中でね、旋律なんだか独白なんだか分かんないものをずっと聞いてるじゃないですか。でこれがぐっと30分も1時間もで結局累計4時間も聞かされて、その中にバーンってここのためにみんな細かい言葉をずっと追っかけてるわけでしょ。でもそれすごい男性的だと思いますね。思うんですよね。じゃあちょっとこの話は意外と長引きそうだから少しここで前半を閉じさせていただいて、続きを後編の方でたっぷり話をお聞かせいただければと思います。11月1日にですね、守屋さんにもアドバイザリーボードメンバーに加わっていただいた日本文化サロンというものがオープンされます。でオープニングセレモニーが明治記念館で11月1日に開催されますが、その日にですね守屋さんにも記念のコンサートをミニコンサートをそのパーティーの中でお願いしておりますので、ぜひ守屋さんを応援してくださる方、また私の考えるような文化システムの構築ということにご関心がある方がいらっしゃればご出席いただけたら幸いです。では守屋まりさんを迎えての知ること語ること前編はここまで。